鎌倉病院の田原です。鎌倉に住んで15年かつ鎌倉市民です。今回は鎌倉の観光には欠かせない江ノ電の穴についてお話していきたいと思います。踏切以外のところでも個人宅やお店の出入り口がある。和田塚駅の駅前にはこういうようなカフェがあったり、線路を横断しなければいけない建物が存在します。ですのでこのような場合は踏切以外の線路の上を横断することができます。でもむやみに横断することは禁止です。実際に事故が起こっておりますので注意が必要です。スラムダンクの効果がやばい。中国で大流行しているスラムダンクなんですけども、そのスラムダンクのアニメのオープニングで出てくるこちらの踏切がすごい有名なんですよね。鎌倉高校前の踏切なんですけども、ですので毎年多くの中国人が撮影をしにこちらの踏切に多く押し寄せてきます。ちなみに私は線路が好きです。休日の江ノ電に乗ると歓声が上がる。江ノ電を乗っていると途中で海が見えてくるんですけども、休日は観光客で多く賑わっておりますので、おお海がとか、ほら海が見えるよとかいう声がちらほら聞こえてきます。私もこの撮影のために久しぶりに乗りましたが、私も心の中でお海だってつぶやいていました。親子のカエルが可愛い。鎌倉駅の車止めのところに親子のカエルが佇んでおります。無事帰ることができますようにということで、無事故安全への思いが込められています。発生機何これ。対向列車の待ち時間がある。基本的には単線なので5分くらい待つ場合がありますね。特に稲村ヶ崎と鎌倉高校前の間には結構止まることが多いです。江ノ電の遅延の都市伝説。皆さん、江ノ電の遅延はよく起こることが多いです。まあ線路が単線だから仕方ないんですけども、ではなぜ遅延が発生するのにもかかわらず復旧が早いのかというと、1本運休になって元に戻りましたよっていうことなんですよね。江ノ電は12分ごとに発車するので12分遅延してちょうど良くなりましたっていうことですね。信じるか信じないかはあなた次第です。地元の知り合いに会いやすい。まあこれは鎌倉市民のあるあるなんですけども、まあ小中の知り合いによく会いがちです。おお、何してんの。いや帰り、そうか。意外と夜中まである。鎌倉駅発だったら11時32分まであります。まあただし最終電車は江ノ電までしか発車しないです。江ノンくんかわいい。江ノ島の江ノ字の山水がついた可愛らしい愛おしいキャラクターなんですね。ちなみに京都の嵐山電鉄のキャラクターであるアランちゃんは妹らしいです。他に江ノ電あるあるがあったらコメント欄で教えてください。今回もご視聴ありがとうございました。